Come on. Come on. 刹那カモン。刹那に会えんなんて、マジ刹那。しゃあ、来たー。刹那に会えるなんて、マジ刹那だよ。ほんと。行こう、とつるよ。しゃあ、勝つ。倒す。オッケー、了解、把握。いや、一番いい編成と言っても過言ではない編成できてるから、さすがにこれは勝ちたいね。うんぼ、とりあえずうんぼ。パン。よし。フレンドがジョーなんだよね。ジョー屈。自分が極め。行きましょう。ちょっと だいぶ今回は冷静にいけてる気がする。ちょっと声が震え始めたのは気にしないといけない。ちょっとね、あの、コツ教えて、コツ。マジ。俺ね、ルイいるから勝てると思う、さすがに。この編成はさすがに勝てると思う。SS ためてってもよかったな、ちょっと。もうちょっと。さすがにルーさんはずるいからね、いけるとは思うけど。負けたら盛大に笑って。そっちの方がなんか安心する。こういうとこどうしたらいいかあんま分かってないんだよね。よし、OK。そうなんだよね。ジョー選びたくないんだけど、まだね、あのルーが少なくて、超運よりはジョーがいいかなと思って。OK。落ち着いてるね。ここで SS 貯めるか。刹那中ボス一番むずい。俺もそう、そう思う。24時間やんないっすよ。というか、もう出てるっすよ、今。やだ。オッケー、よしよしよし、ラッキーラッキー。ルー溜まるか、さすがに。さすがに溜まりそうだね。オッケー。ここでぶっ放してもいいんだけど、まだちょっといいかなって感じはあるんだよね、ぶっちゃけ。さくらさんいらっしゃい。いや、抜けるか、ちょっと地雷が怖いからな、ルー編成の場合は。よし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 。こいつ友情削れるっしょ。火だめがいけんだよな、ほんとここ。よし、因縁のステージ。よしよし、さすがにいけるっしょ。で、次。よし。
来てる来てる。それ弱点引きゃ誰でも抜けれるっつーの。よっしゃよし、因縁のステージとりあえず突破。次だよね問題は。どのルー次、次どのルーだ。とりあえず打ってみるか。ようわからんけど打ってみます。いきます。それ強こいつ、頭おかしいちゃう。抜けた。よし、こんちゃすこんちゃす皆さん。ちょっと友情ロックと期待感はあるよね。よし、まあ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 、一セットやれた、一セットやれたのでかいっしょ。怠慢せずやっていくことが大事。 OK、 よしよしよし。ちょっとね、あの超運たまらない事件がこれ発生しそうだね。まあ一回事件を起こしていくか。事件を起こせばいい。しゃあない、それで負けたらもうその時は俺のせいだ。近畿できない、マジか。ちょっと待ってな、俺これ勝ったらまず冷静になれるからな。少々お待ちよ。よし、ちょっと待って、こんなデッキバック抜けていいもんか。超運絶対たまんねえぞこれ。超運絶対たまらんぞこれ。よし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 、ルーが強くても何でもいい、勝っちゃいいんだよ。とにかくとにかく勝っちゃいいんだこれは。勝ったでしょ、勝ったでしょ、さすがに。一応打っとくか。削れんのかな、アップした状態で。あ、それの検証がてら打っとこう。あー、まあ全然削れんか。オッケーオッケーオッケー。あ、そういやそういや、あ、そういやそういやそういや、切なーい切なーるがぶっ殺すまう、切なーい切なーい。しゃあ余裕じゃねえ。
えか、チョロマルじゃねえか、チャオを打たずに勝てるじゃねえか。よかったしゃあ、あざっすあざっす。今ルーの真似したんだけど、本田圭佑じゃなくルーだから。アメイジンググレイスだ、マジアメイジンググレイスだ、これはやっば。何言ってっか自分でも分かんないけど、指が震えてることだけは確かな。今月で決着をつけると言ったのは事実でしたね。すんごいね、あの手が震えてる今。このキャラに鍵をつけるまでがマジで切まらだと思ってるから、よしよしよし、はい、時間余ったから終電行こうか。